ポンポンポン123。なんか変やな。だいぶ変やな。おっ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 どうしたダッシュ逃げてった。ダッシュで逃げてた。どっちからがいいかな。こっちから行くか。このね、コーキング割れたんですよね。手早い。手早い。おお、手早い。手早い。あ、はい。じゃあ行きます。で、これが仕上げ。はい。仕上げ。おお。なるほど、ナヘラで。一回何全部これ手作業なの当たり前やけどさ。そうですね。だから職人芸なんな。職。
おお。遠くは。いいですか、ちょっと。了解です。暑いな。手袋してよ、手袋。手袋しなあかん。手袋。よし、あれ来てくか。頑張っておい、みんな頼むで。ごめんな邪魔していやいや足場がなくなったり寂しいな。でもな、足場がしてあったらさ、
この間の竜巻なあ、横のトラックこけて、ほんでクレーンが折れたんやな。だけど養生してやったもんで、うちの家平気やってんで。まあ足場のおかげやったな。まあ足場がなくなってめちゃくちゃ寂しいな。